ちょっと借り取ったとよ。九州は福岡、糸島から来ました。おお、せやったせやった。肝心の用事忘れるとかやった。貸しを返してもらおう思ってな。私サークルとか入ってないんだけど。ごめんなさいね。悩んでたことを思い出したらなんか腹が立ってきて。小暮奈々子でーす。滋賀県から来ました。奈々子って呼んでね。昨日から今日にかけてのことしっかりと話してもらえるかな。俺は氷川元気郎って言うんだ。元気ですかの元気に一郎二郎の郎で元気郎だ。よろしく。一同注目。今日の喜びを舞で表現しよう。これは歓迎のポーズ。これは未来への期待。ほう、初対面の女の子と偶然にも一夜を共にして白濁駅までぶっかけたってのか。今日はみんなにちょっとしたアンケートを取ってみたいと思います。はい、じゃあまず映画監督になりたい人手を挙げて。この状況をもっと味わいたいと思う衝動を抑えつつ仕送りを打ち切られ空腹で動けなくなったこの先輩を哀れに思うのならば。音楽学科2回生杉本美希夫、どうぞよろしく。あの時僕は自分の可能性を信じられず普通の道を選んだ。その結果とても悔しい思いをすることになった。嬉しすぎて喜び疲れたんな。そんなことより合格祝いのご飯何するんだって父さん聞いとったよ。そうそう、可愛い女の子も連れてきてくれたしね。檜山ゆりか、工芸の3回生。陶芸やってるの。ああいうの作ってるわ。